このビデオでは Windows10 で管理者権限を持つ別のローカルアカウントからローカルユーザーアカウントのパスワードを変更する方法を説明しますローカルユーザーアカウントのパスワードを忘れてアカウントにログインできない場合管理者アカウントからパスワードを変更することができます管理者アカウントにログインします Windows アイコンをクリックし ユーザーザアカウントと入力します結果の一覧からユーザーアカウントを選択します別のアカウントの管理をクリックしますパスワードを忘れたローカルユーザーアカウントをクリックしますパスワードの変更をクリックします新しいパスワードを入力し確認のためパスワードをもう一度入力します将来パスワードが思い出しやすくなるようなパスワードのヒントを入力しますパスワードのヒントは ログインするときに全員に表示されます。パスワードの変更をクリックします。これで新しいパスワードを使ってアカウントにログインできるようになりました。その他の参考ビデオは hp.com/supportvideos や YouTube チャンネルの youtube.com/ HP サポートジャパンでご確認いただけます。